こんなに海が楽しいなんて思いませんでした。あなたのおかげかもしれません。大人になったら、また二人で。キャッ！なんで？魔法、失敗しちゃいました。びしょびしょになっちゃったけど、水着だから平気です。夏の海では、私の魔法も絶好調なんです。冷たいお水、かけてあげましょうか？涼しくて気持ちいいですね。え、いつもより楽しそう？子供っぽいですかね。今日は許します。夏の海なので。もう、水をかけないでください。ひゃっ、冷たーい。言うことを聞かない人はこうです。弱めのコスモブルーフラッシュ。夏の海は、美味しいものがたくさんあって食べ過ぎちゃいますね。あ、今お腹は見ちゃダメです。ダメなのに。変態。夏は変態不審者にも気をつけないといけません。私が見張ってますからね。絶対に離れちゃダメですよ。私がもし溺れちゃったりしたら、すぐに助けてくださいね。その代わり、あなたが危ないときは、私が助けてあげますからね。私は海に来たからって、はしゃいだりしませんよ。大人はこういうとき、ゆっくりと過ごすものなんです。日差しには気をつけてくださいね。こうやって帽子をかぶるとか。え、持ってない？私の少しだけ貸してあげます。それでは皆さん、次の休み明けからいよいよサマーキャンプが始まります。前にも説明した通り、今回の行き先は海。森に住む私たちエルフ族にとっては慣れない土地です。しっかりと計画を立て準備をしておきましょうね。はーい。ねえねえ、京香ちゃん、楽しみだね、サマーキャンプ。うん、楽しみだね。学校のみんなで海にお出かけなんて初めてだもんね。でも大丈夫なのかな、私が班のリーダーなんて。もちろんだよ。このクラスの中でも京香ちゃんは一番しっかりしてるもん。しっかりそうかな。それに京香ちゃんってもうギルドに入ってるんでしょ。私たちと同じ年なのにすごいよね。リトルリリカルのこと？いや、あれはその。ねえねえ、京香さんって大人よりもすごい魔法が使えるんでしょ。それで強い魔物もいっぱい倒したって聞いてるよ。うん、確かに魔物を倒したりしてるけど。やっぱり本当なんだ。だったらサマーキャンプの学習課題も決まりだね。京香さんに魔法を習って、それを課題として先生たちに見せようよ。え、私がみんなに魔法を教えるの？それいいかも。京香ちゃんならすごい魔法使えそうだもん。みんながそれを使えるようになったら、きっと先生にすっごく褒められちゃうよ。待って、すごい魔法って言われても。私、
授業でも教えてもらえるけど、すごい魔法ってなんだろう。コスモブルーフラッシュ？ううん、攻撃魔法は危ないし、簡単に教えちゃダメだよね。それにコスモブルーフラッシュはまだ一人だとうまく使えないし、あの人の不思議な力がないと。そうだよね、そもそも私、あの人の力がないと難しい魔法はまだあんまり使えないんだよね。あの人の、あの人がいれば。あ、こんにちは。すみません、急に呼び出したりして。あ、いえ、違うんです。今日はその遊ぶつもりで呼んだんじゃなくて、その相談があって。実は今度私の通う学校でサマーキャンプがあるんです。みんなで海に行くんですけど、そこで私班のリーダーになってしまって、みんなに魔法を教えてあげることになったんです。それで、え、いいんですか？私まだ何も言ってないのに。あなたは本当にいい人ですね。こんなことをお願いするのは申し訳ないんですけど、そのつまりですね、あなたの力を貸してほしくて、こんなことをお願いするのは申し訳ないんですけど、私みんなの期待に応えたいんです。だからあなたの力を貸してください。ありがとうございます。じゃあよろしくお願いしますね。お日様が眩しくて、地面の砂が熱くて、着いた時は熱くてのぼせちゃいそうでしたけど、水着になるとすっごく涼しい。ん？何ですか？そんなに私を見て。そうやってジロジロ見るの変態さんみたいですよ。気をつけてくださいね。私リーダーとしてちゃんと防犯魔石を持ってるんですから。あなたが怪しい動きをしたら使っちゃいますからね。はい、かわいい。そうですか。それはありがとうございます。でも見るのはあとちょっとだけですからね。恥ずかしいので。なんて、あなたと遊んでる場合じゃありませんでした。ファンのみんなは、向こうにいました。これが海。先生には教えてもらってたけど。なんですかその動き。怪しい、怪しすぎます。でもなんででしょう、目が離せない動きかも。なんて、あなたと遊んでる場合じゃありませんでした。ファンのみんなは、向こうにいました。これが海。先生には教えてもらってたけど。本当に大きな水たまりなんだ。匂いもなんか変な感じ。みんなちゃんと集まってますか？はーい。あれ、京香さん、そっちの男の人は？え？あ、この人は、その…いいですか？あなたが私のお手伝いに来てること、みんなには秘密ですから。絶対言っちゃダメですからね。秘密の…関係…何を言ってるんですか？そのまま言うにも程がありませんか？みんな誤解しないでください。
私たちそんな関係じゃ。すごい、京香ちゃん大人だ。大人じゃありません。じゃあ気を取り直して、さあみんな水着に着替えましたよね。これからみんなで海に入りましょう。入るってこれに？そうですけど。いやだってねえ。あ、そっか、私は大丈夫だけど、みんなは海なんて初めてだから怖いのかな。どうしよう、海で遊ぶことばかり考えてきちゃったけど、これじゃみんなが楽しめないよ。こういう時どうしたらいいんだろう。リーダーとして私が何とかしなきゃ。何ですか、急に手を握ったりして。
あんな風に遊びほうけていたんですね。まったくもう、大人としてどうなんですか。みんなと一緒に子供みたいにはしゃいだりして。あなた、この海で誰よりも楽しそうでしたよ。違います、大間違いです。やっぱり忘れていましたね。そうじゃないかなって思っていました。まったくもう、大人としてどうなんですか。みんなと一緒に子供みたいにはしゃいだりして。あなた、この海で誰よりも楽しそうでしたよ。大人なのに恥ずかしいと思いませんか。思いますよね。だったらよーく反省してください。もう、そろそろ自由時間もおしまいです。みんなに魔法を見せなきゃいけません。お手伝いよろしくお願いします。なるべくみんなにはバレないように、遠くからあの不思議な力を使ってください。どうしてって、それはみんな私のことすごい魔法が使えるって思ってますから。失敗するところとか見せられないじゃないですか。とにかく約束通りちゃんとお手伝いしてくださいね。ずるかもしれませんけど、私はみんなのリーダーなんですから。はーい、みんな集合してください。班のみんなは揃っていますか。体調が悪い人は手を挙げてくださいね。大丈夫。それじゃあ今からサマーキャンプで提出する学習課題のための魔法の練習を始めたいと思います。いよいよだね。どんな魔法なのかな。今日練習する魔法は水上歩行です。水上歩行って水の上を歩く魔法。そんなの教科書にも載ってないよ。京花ちゃん、そんな魔法が使えるの。はい、これはね、オリジナルの魔法で。オリジナル？自分で魔法を作っちゃったってこと？いや、作ったのは私じゃ。相談しに行った後、サマーキャンプでどんな魔法を使えばいいか一緒に考えたんだよね。そうしたら、あの人が心当たりがあるって。あなたが協力してくれるのはありがたいですけど、みんなに教えてあげる魔法どうしたらいいですかね。攻撃魔法は怪我したら危ないし、海で使えそうなすごい魔法。え？水の中で呼吸できる魔法？そんなの聞いたことがありませんけど。キャルさんがオリジナルで作った？すごいです。確かにそれなら海で楽しめるかも。それでキャルさんに魔法を教わりに行ったら、水中呼吸は失敗すると危ないからもっと簡単なのにしときなさいって。代わりに水中呼吸を応用した水の上に立てる魔法を教えてもらったんだよね。水上歩行、足元に魔法で膜を作って水の上を歩く。ちゃんと使い方は教わったけど、大丈夫かな。私の実力だと同時にみんなに魔法をかけるのは難しいから、お願いします。来た。これならできるはず。みんな、じゃあ行くよ。えい。うわ、本当に水の上に立てる。
やっぱりコントロールが難しい。あの人の力がなかったら絶対に無理だった。でも私ちゃんとリーダーできてるよね。やっぱり京香さんはすごいね。クラスで、ううん、学校で一番の魔法使いだよ。褒めすぎだよ。これくらいみんなも練習したらできるようになるし。うんうん、水上歩行、私たちはまだ全然使えないけど、京香ちゃんがいたら絶対に大丈夫だね。うん、私に任せて。リーダーとしてみんなにしっかりと魔法を教えてあげるね。え？でもあなたは魔法使えませんよね。何もできないと思いますけど。え？肩もみ？私凝ってませんし。肩車？不自然に触ろうとしていませんか？というかそんな無理に手伝おうとしなくていいですから。京香ちゃん、お兄さんと仲良しだね。とにかくあとは私がみんなに教えていくだけですから、あなたの力を借りなくても大丈夫です。何ですかその心配そうな顔は。もうまた私を子供扱いしていますね。もう大丈夫です。ここからは学校の課題の時間ですから、あなたはどこかで時間を潰してきてください。はぁ、行きましたか。悪いことしちゃったかな。あの人を呼んだのは私なんだけど、でもみんなの前でいつもみたいにされると恥ずかしいし。京香ちゃん、海の向こうの方、波も静かで練習しやすそうだよ。タッチで練習しよう。あ、はーい、今行きます。ごめんなさい、後で遊んであげますから。そうそう、そんな感じ。みんな良くなってきたよ。京香ちゃんの教え方がうまいからだよ。そうだね、僕も少しだけなら立てるようになってきたかも。さすが私たちのリーダーだね。そうかな。じゃあみんな頑張ろう。わからないことがあったら私に何でも聞いてね。おー、それにしても練習のために奥の浜辺まで来ちゃったけど大丈夫かな。あの人急に私たちがいなくなって心配したり。ううん、いつまでも心配ばかりされてちゃダメだよね。私はみんなのリーダーなんだから、何が起きたって私が。もしかして奥まで来すぎちゃったのかな。でも大丈夫、こっちには京香さんがいるんだ。私、そっか、京香ちゃん魔物と戦ったことあるって。うん、そうだけど、それはその、私はリーダーだもん。大丈夫、あの人がいなくてもできるはず。コスモブルークラッシュ。全然聞いてないよ。京香ちゃん、待って、今度はちゃんとコスモブルー。魔法が発動しない。失敗しちゃった。
知らないよね。私のバカバカ。あ、防犯魔石、これを使えば。来ないで。助けてください。あ、魔物が逃げてく。よかった。どうして謝るんですか。私、助けられちゃって。私、あなたがいないと何にもできなくて。京香ちゃん、そのさっきのは。ごめんなさい。力がなければあんな風に使えないのに。それ
ちゃいました。みんな私のこと呆れて嫌いになっちゃったと思います。絶対なんてそんなのあなたにわかるわけないです。だって私あんなにみんなに自慢してたのに、肝心な時に震えるだけで怖い思いをさせちゃったんですから、嫌われて当然です。何言ってるんですか。急に大好き、今大好きって言いましたか。そんなこの人が私のことを、いやでも私はまだ子供で、この人は大人で、そんなのダメダメじゃないのかな。みんなもそうですよね。そういうことですよね。本当にそうなんでしょうか。はい、多分ダメだと思いますけど、みんなにちゃんと謝ってみようと思います。あれ足が、そのちょっとびっくりして足が動かなくなっちゃったので、起こしてもらえますか。緊張してきた。あれ、みんながいない。この時間は自由時間のはず。もしかして私に呆れて帰っちゃったのかな。今の悲鳴ですよね。あっちです。行きましょう。魔物が戻ってきたみたいで、さっき襲われたのにどうしてまた。それは、はい、とにかく助けなきゃ。お願いです。さっきは子供扱いしないでなんて言っちゃいましたけど、私一人じゃ何にもできなくて、でも私はみんなを助けたいんです。どうしてなんかじゃなくて、見栄を張って自分を大きく見せるんじゃなくて、私にできることをしたいんです。力を貸してください。ありがとうございます。行きます。コスモブルーフラッシュ。ここからじゃ届かない。もっと近づかなきゃ。でも魔物は海の方に。だったら水上歩行で近づくしかありませんね。え、京香さん、その大丈夫なの。水上歩行を使いながら攻撃魔法を使うなんて、そんなの。私一人じゃ無理だと思います。でも今はあの人が力を貸してくれますから。それじゃ行ってきますね。すごい魔法が使えて強い魔物を倒して、本当の私はそんなにかっこよくないけど、でも今だけは嘘を本当にしなきゃ。この人がいればできる。水上歩行。京子ちゃん、少し待っててくださいね。今助けますから。
私の友達を返してもらいます。そんなの当たりません。すごい、水の上であんな風に動けるなんて。やっぱり京香ちゃんすごいよ。二つの魔法を同時に使うなんてすごく難しいことのはずなのに、なんだかすごく落ち着いてる。みんなに全部バレちゃって体が軽くなったみたい。今なら何でもできそう。行きます、サマーアクアフロック。京香さん、僕たち勝手なことして。そうです、みんなさっき襲われてここは危険だって分かってましたよね。どうしてまた近づいたりしたんですか。京香ちゃん、あの時魔法を失敗したこと落ち込んでるみたいだったから。僕たちが教えてもらった魔法をちゃんと使えるようになれば京香さんに元気を出してもらえるかなって。私たちに魔法を教えてくれた京香ちゃんはちゃんとすごいんだよって伝わるかなって。でもごめんなさい。そんな私の方こそごめんなさい。私みんなが思ってるようなしっかり者じゃないんです。ギルドは正式なものじゃないし、魔物だって一人じゃ戦うのは怖いし、魔法もこの人の力を借りないとうまく使えないし、あのオリジナルの魔法も作ったのは私じゃないし、みんなに尊敬されるのが嬉しくてみんなを騙してたんです。騙されてなんかないよ、京香ちゃん本当にすごかったもん。はい、あの魔物を倒した時の京香さん、想像していたよりもずっとかっこよかった。みんな、はい、みんな私のこと嫌いになってなかったです。始められます、リーダー。あのリーダーはやめてください。私もそういうのはいいですから。もうあなたまで。それでは今からサマーキャンプ最終日のお掃除を始めます。私たちが来た時よりも綺麗にしていい気持ちで学校に帰りましょう。お掃除こっちですよ。私と一緒に来てください。あなたのことだから
迷ったり遊んじゃったりするかもしれませんからね。私がそばでしっかりと見ていてあげます。いいですか、この海辺をピカピカと輝かせて。あれ、なんだかもう輝いてませんか。お母さんに海に連れてきてもらったのはいいけど、一人で泳ぎの練習するのは寂しいかも。でもお母さんは荷物を見てないといけないし、海って思ったより人が多いな。知らない人にいきなり話しかけられたりしたらどうしよう。後ろから聞こえた今の声、私にですか。これってもしかしてナンパってやつじゃありませんか。私こんな子供なのに、もしかして変態さんですか。私の名前まで知ってる変態のストーカー。振り向いちゃダメ、連れて行かれちゃうかも。どうしよう、逃げる。でも追いかけられたら子供の足じゃ。お母さん、あー、変態不審者。触らないでください、防犯ブザーを鳴らしますよ。それに私にはもっとすごい変態不審者さんがいるんですからね。あの人はそれはもうとってもすごい変態不審者なんですから。で、あれ、その本人じゃありませんか。紛らわしい真似しないでください。本当に防犯ブザーを鳴らすところでした。偶然ですね、こんな場所で会うなんて。え、何してたのって、この姿を見てわからないんですか。じろじろ見ないでください、目がいやらしいです。人を呼びますよ。可愛いって言ってくれたのはありがとうございます。私泳ぎの練習をしに来ていたんです。もうすぐ学校でプールの授業が始まるんですけど、みんなの前でちゃんと泳げるかちょっとだけ不安で、あまり恥ずかしいところ見せたくありませんし、私学校では大人っぽいしっかり者で通っているので。何ですかその目は。それでなんですけど、もしよかったら泳ぎの練習手伝ってもらえませんか。私一人でも全然大丈夫なんですけど。そのあなたも一人で暇そうですし。それそんなに嬉しそうに言うことですか。というか何のために海に来ていたんですか。いいですか、私が溺れないようにちゃんと支えていてくださいね。でも変なところは触っちゃダメですから。少しでも変なことしたら大声を上げますからね。じゃあ行きますよ。
なんだかすごく自信ありげでしたけど、私にいいところを見せたかった。はあ、本当にあなたという人は子供に見栄を張ってどうするんですか。というか背伸びして自分を大きく見せようとするのよくありませんよ。そんなことしなくたってあなたは。なんでもありません。でも私も同じかも。学校で恥ずかしいところを見せたくないからって不安になったりして、もっとそのままの自分でいいのかな。じゃあここからは二人で泳ぎの練習をしましょうか。一緒に泳いだ方が楽しいですし、もしあなたが溺れても私が助けてあげますからね。この間学校で人工呼吸のやり方も教えてもらったんです。安心して溺れていいですからね。人工呼吸。やっぱり今のなしです。溺れても助けてあげませんから。絶対に溺れないでくださいね。絶対ですよ。おーい、お疲れ様。京香ちゃんと一緒に海を楽しめたみたいでよかったわね。背伸びしたいお年頃って可愛いわよね。京香ちゃんは真面目だからちょっと心配だけど、それにしても絶対に溺れないでくださいねってまるで前振りよね。だからって本当に溺れるんじゃないわよ。いいわね。絶対よ。それじゃあ今日はこの辺で。サマーキャンプは帰るまでがサマーキャンプよ。ちゃんと京香ちゃんの言うことを聞きなさいよね。バイバーイ。ねえねえ京香ちゃん起きて。え、あれ私寝てましたか。京香さん、リーダー頑張ってたからね。お掃除は僕たちでやっておいたよ。ごめんなさい、私リーダーなのに。うん、そうじゃなくてありがとうみんな。お礼を言うのは私たちの方だよ。うん、京香さんのおかげですっごく楽しいサマーキャンプになったからね。本当に。私の身勝手なお願いに付き合ってくれて、あなたのおかげで私のサマーキャンプは大成功でした。それにしても京香ちゃんはやっぱり大人だよね。こんなに優しい彼氏がいるなんて。そんなに慌てなくても僕たちは分かってますよ。だって二人ともすごく通じ合ってましたし。通じ合ってません。あなたも何とか言ってください。何ですかその含みのある答えは。大人っぽいです。大人って汚いです。いいな、羨ましいな。ねえお兄さん、私とも付き合ってみない。ダメです、それはいけません。たまたじゃないですか。やっぱり京香さんとはすでに違うから。みんな嫌い。
まにははしゃいでもいいよね。私、普段は森にいることが多いから海でどんな風に遊べばいいかわからないんです。あなたもですか？じゃあ一緒に学んでいきましょう。まずは準備運動ですよね。早く海に入りたい？ダメですよ。しっかり準備しないとブクブクって溺れちゃいますよ。一緒に海に入りましょう。いいですか？一緒にですからね。海が怖いわけじゃありませんよ。むしろあなたが怖いかもしれませんから心配してあげているんです。それじゃあせーの。あ、どうして先に入っちゃうんですか？タイミングがずれた？はしゃぎすぎて疲れたんですか？まったくもう大人なのにだらしがないですね。お水飲みますか？栄養補給にお菓子もありますからね。水の魔法の練習にぴったりですね。早速練習を。その前に水に慣れるためにちょっとだけ泳ごうかな。遊びたいわけじゃないですよ。波が強くてうまく泳げません。え、あなたが波よけになってくれるんですか？ありがとうございます。お願いしますね。時間ですね。で、別に寂しいとか思ってませんよ。十分遊び尽くしましたし。だけどまだまだいろんなことしたかったなってそう思っちゃいますね。子供っぽいって笑われちゃうかもしれませんけど。また一緒に来よう？また来てくれるんですか？そうですか。じゃあその日を楽しみにしてますね。約束ですよ。
夏の計画はしっかりと立てておきました。いいですか、私の言うことをよく聞いて楽しく夏を過ごしましょうね。キャッ、なんで魔法失敗しちゃいました。びしょびしょになっちゃったけど水着だから平気です。水着、きっとあの人に見られちゃいますよね。褒めてくれるかな。水着で歩き回るのは恥ずかしいな。誰も見てないよね。夏休みの宿題は計画的に進めましょう。当たり前のことです。ミミが喜びそう。私ははしゃいだりしませんけど。急ぎがいたずらに使いそう。しっかりと試しておかないと。防犯魔石どこにつけておこうかな。ここにしようかな。ミミが喜びそう。私ははしゃいだりしませんけど。夏休みの宿題は計画的に進めましょう。当たり前のことです。かわいいな。海のお土産屋さんに売ってるかな。海の楽しみ方は予習済みです。あとは実践ですね。遊ぶだけじゃなくてお勉強もしてますよ。あなたもどうですか。夏を楽しむときは休憩も大事ですよね。計画的に、計画的に。濡れた体を乾かしましょう。タオル、タオル。大人な香りがします。私も違いがわかる素敵な女性になります。海ワクワク。海まで案内します。海の力を。水の印です。羽ばたいて。あっちだったかも。海の力を。水の印です。楽しい夏を。私の魔力で描きます。心をきれいにしてください。私の魔力で描きます。心をきれいにしてください。
いっぱい学ぼう。これもみそぎちゃんのいたずら？海の力！水うさぎさん！羽ばたいて！くらえ！冷たいよ！行くぞ！水の印です！まぶしいよ！羽ばたいて！水うさぎさん！人参食べよ！海の力！もやる。これがミニの夏休み。はーい。負けてらんない。伊豆さぎさん。磯村になって強化見てて。打ち上がれ。たまよ。急ぎのお手柄ね。熱い羽ばたいて。ミニ、こうやるの。私の魔力で描きます。心をきれいにしてください。先生。水の印です。眩しいよ。ジャッパー、羽ばたいて。トラップの出番だよ。眩しいよ。耳も驚くぞ。打ち上がれ。たまよ。大成功だよ。水の印です。行くぞ。耳だって。これが耳の夏休み。人参さんパワーね。熱いぞ。学習の成果よ。私の魔力で描きます。心をきれいにしてください。京子先生、水の印です。みそぎ防衛隊の大勝利だね。もうリトルリリカルだってば。いっぱい学ぼう。海まで案内します。みんなでぴょんぴょん。水の印です。水うさぎさん、うさぎさん、人参食べよ。うさぎ、耳だって。それぐるぐるうさぎさんストップ。ドッカーン。人参さんパワーね。うさぎさん、水の印です。伊豆うさぎさん、勉強の成果です。ミニだって。これがミニの夏休み。はーい。人参さんパワーね。ミニだって。ミニたちの全力、うさぎさんレボリューション。人参さんパワーね。いたずらしちゃいます。うさぎさん、ミニ、こうやるの。ハロウィンブルームダンス。大好き。勉強の成果です。伊豆うさぎさん、ミミ、こうやるの。私の魔力で描きます。心をきれいにしてください。先生みたい。京香ちゃん、すっごい。ミミもよく頑張ったよ。レッツゴー。必ず勝ちますよ。海の力、ダメですよ。パッと振ります。まだまだ、羽ばたいて。それやった。
ブしましょう。そうね、ザッパーン。夏といえば海。すごいすごい。待ってください。楽しい夏を私の魔力で描きます。心をきれいにしてください。みんなで仕掛けます。一緒に頑張ろうね。ほわほわ、やっちゃいましょう。水遊びしましょう。そうね、ザッパーン。夏といえば海。すごいすごい。キアリ、やっちゃいましょう。全力全開のさらに先、超プリンセスストライク。すごいすごい。お願いします。ワン、ツー、スリー。せーので行くよ。リトルリリカルパレード。すごい。楽しい夏を私の魔力で描きます。心をきれいにしてください。イケイケです。通りゃやっちゃいましょう。この剣は絆の結晶、オーバーロードストライク。すごいすごい。絆の力ですよ。ダメですよ。えいやー、こんなのはどうかな。ごはんごはん。水着って動きやすいかも。あんまりジロジロ見ないでください。やっぱりあなたは変態不審者さんですね。ほら、この海を見て心をきれいにしてください。生き物の命を預かること、頭では分かっていても、体験してみると、違いますね。この重み、想像以上です。夏休みが始まる前は、こんな夏になるなんて思いませんでした。もちろん、ちょっとワクワクはしてましたけど、ここまで、素敵な夏になるなんて、思わなかったんです。ミオちゃん、元気にしてるでしょうか。ううん、元気に決まってますよね。私たちが育てた子ですから。好き嫌いをなくさないと大きくなれないですよね。今度ミオちゃんと会った時、恥ずかしくないように。頑張らなくちゃ、ピーマンなんかに負けませんよ。